番体が痩せやすい時期が今の時期です。なんでかっていうと外が寒いから体はよりエネルギーを回していきます。だから寒いところで立っているだけで実は代謝がすごい良くなっていて、この熱が発せられてくれますからね、運動しているような状態なんです。ですので外で走る人とか、あとは、冬の時期にねちょっと散歩をするっていうのも実は効率的に体を絞れるっていうポイントがあるので、私のおすすめは運動を始めるんだったら冬です。ただ冬太るよねって方多いと思うんですけど、それは脂肪を溜め込む時期だからっていうのがあります。で、季節のものが動物でいうと冬眠に入る時期なので、いわゆるね、皆さんが頑張っている糖質っていうものが多いお野菜でも食べ物でも体を温めてくれるんですけどね、その温めてくれる糖質っていうのは脂肪を溜め込むっていうのがあるので、それでより体の仕組みから脂肪を溜め込みすぎちゃうっていうふうにはなるんですけれども、ですのでやっぱりね、運動をトレーニング通っていただいて、定期的に通っていただくだけで、普段ね、そのお家からこのスタジオに来るまでの例えばじゃあ5分間っていうのも夏あるものと冬あるものが全然感じが違う。だから効率的にエネルギーが回って痩せることができるというのがあるので、これもねちょっとしたポイントを守っていただくとすごく体が痩せやすくなるっていう部分では本当に筋肉やばいねっていうぐらいですね